サガミトリゲモは、土地鏡界バラモ属に属する一年生の植物。ため池やコショウなどに生息する水草である。和名はヒロハトリゲモともされる。アジア東部に生育。日本では、北海道と沖縄を除く各地に分布している。日本では、全国的に減少傾向にある。沈水性の水草で、細かく分子した茎に、やや変平した糸状の葉が五輪生する。 歯には細かい巨子がある。牡蠣は7から9月、溶液に尾花、芽花をつけ、そこに長さ2.5から3ミリメートルの種子を作り、繁殖する。鳥ゲモなど、同族の各種と非常に似ている。相模鳥ゲモの種子には、ルーペでも確認できる網目模様があり、それによって、多種と区別できる。アクアリウムにおいて、水槽に植えられることがある。ジャオン。 X2011 ナチス・インディカ・イン u c n 2 0 1 1 IUCN レッドリスト・オブ・セレクト・ンド・スピーシーズバージョン2011.1 www.iucnredlist.org ダウンロガドオン12オクトーバー2011 ABC 核の安を日本水槽図鑑分一総合出版1994年 P56 愛知県伊関多摩植物レッドリスト P436 神戸市立教育研究所神戸の水生植物ありがとうございます。